石野が20歳になっても好きな人がいなかったら私が付き合ってあげる。久しぶりだね。うん、後悔してたあの時。前の日なんか覚えてる？え？そう、気持ちなんだ。さっき海に入った時思ったんだ、冷たくて死んじゃう。平野くんと出会ってすっごく明るくなった。私子供ができちゃったみたいな。え？え？でも私子供欲しいし。愛があれば何でも乗り越えられるよ。ラストライブのラストナンバーにふさわしい曲。本当にやりたい曲を言うことね。さあ最後なのにずっとこんな感じだったら、いっそライブやめる？今のまま演奏して、いいライブ。かっちー、もうやめて。最後だし喧嘩しないで。